はい、皆さんおはようございます。ジョイゼロさんです。今日はですね、くまモンクロス株、CC110 に乗って、八角トンネル、そして国見ヶ丘展望所に行きたいと思います。八角トンネルって言うんかな、そこはですね、前々から行きたいな行きたいなと思いつつも、忘れていた場所で、先日赤骨ライダーくんの動画でですね、そこに行ってる動画ありましたので、あ、そういやそうだったと、思って、今日行くことにした次第です。国見ヶ丘展望所もですね、前から行きたいな行きたいなと思いつつも、ついつい、他のことに引っ張られて忘れてたんでですね、今日思い切ってまとめていくことにしようと思っております。はい、美郷町です。で、この、日本一の石段がありますね。で、あそこに行く交差点の手前、これはあの前言った二俣橋、恋人たちの聖地ですね、こっちに入っていく道に、進みます。前もまあテッシーさんと来ましたけどね、この先にあったんですね、八角トンネルって。僕知らなかったです。おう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 おお、いや、こんな道でもクロス株なら大丈夫かなでもちょっと苔の上はやめときましょうね。ほら、向こうじゃん通れないじゃん、これ。あれ、どう見ても車ダメですよね。ちくしょう、まあいい、まずニュートラに入れてと。あれ入んない、なんで家の入んないの。あ、入った入った、よっと。なんでこんなとこでドタバタしてんだ。はい、というわけで、バイクのエンジンを止めて押して歩行者に変身して二俣橋を渡ります。よいしょ、おっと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 、いやあ、綺麗。よいしょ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 、ここを左に行ったところなんですよね。どこなんだろう、これ古墳っぽいな、おい。おお、えらい飛ばしてきてるわ。あ、よしよし、あったあった、八角飛んでる、あそこだ。おう、はい、じゃあ八角トンネルの方行ってみようと思います。車両は通行止めになっちゃったんですね。いやこれぐらいの道だったら、あの私のクロス株、フラットダートデビューにちょうどいいんですけどね。まあ入っちゃダメなんでやめましょう。ここから入り口から 200m ぐらい進んだとこに八角トンネルあるみたいです。おおお、あ、見えてきた見えてきた、あれですね、八角トンネル。うわー、すげえ、本当に八角形だ。うわあ、すげえ雰囲気ある。これカメラとですね、光量補正されて明るく見えてると思いますけど、実際かなり暗いです。で、すんごい雰囲気ありますわ。すごいすごい。上開いてんだ。おお、声響く響く。あ、これ面白い。あ、下はぐちゃぐちゃだ土だからしょうがないですね。これ昔使ってたんですね、すごいな。鉄道用に作られてたんだったっけ。
い、八角トンネルでした。二俣橋のすぐ近くでしたね。すぐっていうわけでもなかったですけど、道が結構、騙されやすいので気をつけてください。よっしゃっしゃっしゃ。さあ、次はですね、国見ヶ丘展望所に行きたいと思います。ちょっと遠いんでですね、途中で休憩でも入れつつ行こうかと思ってます。サマタの湯ここか。じゃあここで休憩していきましょう。そんな遠くねし。道の駅サマタの湯。はい、道の駅サマタの湯で、休憩してたら、視聴者さんに、会うことができました。昔からなんか見ててくれてたみたいですね。ありがとうございます。はい、続けてですね、これから国見ヶ丘展望所に行きたいと思います。おお、このお尻に来る細かい振動がなんか気持ち悪い。ムニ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 する。よ。そしてこれをさらに左。あ、いつもあっち行ってたのね。よいしょ。よっ。あと 1.5 キロ。よっ。登れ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 。頑張れ頑張れ。あ、ちょっとパワーが足りないか。よいしょ。なんかライダーさん。はい、こんにちは。あ、ビートさん。だな。ああ、こっち側、はいはい、国見ヶ丘。ああ、これは写真撮った人がうめえな。いや、だってほら、ホームページとかに載ってる絵ってすごい綺麗じゃないですか、ここ。景色はすごいですね。これはすごい、いやいやいや、これすごいですよ。あー、これはすごい。まあ、国見ヶ丘って言うだけありますね。高千穂町内からも見えますもんね、ここ。あ、ここは、へー。何をしようとしたんだっけ。あ、こう。あ、サイドスタンドが。え、サイドスタンド、え、これ進んだり、進みましたよ、今。立ってても進むの、これ。痛いですね。よいしょ、じゃあ。じゃあ、行きますか。はい、はい、お願いします。お願いします。よしよしよし。涼しい、涼しい、涼しい。あの、蕎麦屋さんの先ですね。いや、わかんないですよ、わかんない。はい、到着ですね。お、バイクがある。あれ、あれ、サイちゃんさんっぽいな。あ、本当ですか。なんか、カフェバイクが、うん、これ多分サイちゃんさんでしょ、クルメ。そうですね、はい。所沢。すんげー、どっから来てる。何ですか。あ、ついてます。誰ですか。はい、では、お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、今日はですね、おー、なんだ、緑の軍団だった。エンディング撮ろうと思ってたのに。はい、今日はですね、まあ、やべ、なんかえらいパニクってるぞ。はい、今日はですね、八角トンネル行った後、国見ヶ丘の展望所
行って、その後カフェ218行ってお昼ご飯食べて、帰るツーリングでした。もう7月になってですね、暑くなってきたんでですね、まあ、こういう感じの、朝早く出て、お昼ご飯食べて帰るようなツーリングばっかりになるかと思います。まあ、動画もそんな感じになると思いますので、まあ、ご了承ください。はい、本日の動画ですね、この辺りで終了となります。また次の動画でお会いいたしましょう。では。